あ、やって。いいですか？いよ。上からのがいいっすよ。中じゃなくて普通に上、真ん中ぐらいに。そうそう。どうですか？ないわ。着いたー。わー、着いたぞー。着いたー。やったー。着いたぞー。すごい着いた。やりましたねー。やったね、ガンちゃん。ほら消えちゃうよ。ね早くしないと。消えちゃうよ。消えちゃうよ。消えちゃうよ。あー、松の葉っぱ。さすが。ね。つくんだね、これで。それであれですよね。着いたぞって火が残ってるの削ったやつですから。ねえ。なんだ、削らなくてよかったんじゃ。やっぱ葉っぱの方がいいね。葉っぱの上にこう乗っかって。へえ、これでつくんだ。つくんですね。よいしょ。はい。そうですね。おー、すごい。熱い。